ほら行くぜ、そーりゃー、ズンズンポイポイの喧嘩ラジオ Z。 おはようございます。おはようございます。おはようございますですよ。はい、始まりました。9時半ジャストということでございまして、はいはい、おはようございますです。朝活です。朝活ですね。完全な朝活。はい、はいはい、ということでございました。はい、ね、ということでございました。ございました。終わるの。喧嘩ラジオ Z 第167回。はい、はい、ありがとうございます。ございますね、はい、今日はですね、はい、まあ気づかれた方いらっしゃると思うんですけど、おのおのがおのおのの場所から、はい、あ、へ出ました、すいません、あ、だ、ダメですって。ダメです、はい、へが出まして今、まあ、絶好調だなという感じでね、はい、リモートでございます。リモート、今日はリモート収録ですね。はい、久しぶりにいろいろとありまして、はい、皆さんどちらから今日は。あ、やるんや。当たり前やろ。当たり前じゃん。じゃあ太郎さんからですよ、はい、あ、私からですか。そう、まあ、はい、いつも流れてね。はい、わかりました。はい、どちらから、炭鉱からやってます。なんでなん、空気悪いでしょ。まあ、ちょっとやっぱ肉体労働のせいだなと思って、最近体なまってるから。なるほどね。で、炭鉱でちょっといろいろやってるんですけど、やっぱその炭鉱の男たちとやっぱり喧嘩なって。揉めました。揉めました、はい。大丈夫。まあ、4発ほど殴られたかな。でも、どうか、あとはやり返した感じ。いや、今日は無理やけど、まあ、2、3日あればやり返すチャンスはあるから、それを今、待ってます。仲良くなれや、2、3日あるやん。初日殴られたやつを2、3日ぐらいまで殴んねん。まだ揉めるやろな。一生仲良くならんやん。いや、ていうか、観光行くな、お前は。今、ギャルさんが上向いてなんか考えてましたよ。次、俺の番かってこと。そう、ギャルさんが考えて。炭鉱出されたかみたいになってんじゃん。かぶった。いや、炭鉱かぶるか。かぶって。なんとか、電波状況いいところでやりますんで。なるほどね。はい、探してください、はい、ここは。はい、はい、すいません。じゃあ、ギャルさん、どちらから。プリズムステージからです。お、またなんか。プリズム、何、目、キラキラしてるとこ、ポケモン。そうですね、ランダムダイスですね。あ、もうそれ、いや、知らんて、だから。それ何だよ、ランダムダイス知らんて言ったやん、一回。何のゲームや、誰もやってないやつでしょ。そうです、誰もやってるの見たことないやつですね。アプリのゲームか。アプリのゲームか。 30% の確率でダイスの効果を2倍にするステージです。低い。いきなり2倍じゃなくて 30% の確率で2倍。よう分からへん。結果何倍、何倍なんちゃう。よう分からへんわ。じゃあ急に電波が 30% の確率で電波が2倍になったりするの。はい、そうですね。設定が難しいゲームだな。急に音質良くなったりするってことやな。はい、そうですね。ランダムダイス、ランダムダイス知らないんですよ、僕ら。全く、僕らというかやってる人ほんま見たことないから。面白く な、ね、なさそうですね。見たことないですね。まあ見た感じだとだ、ダウンロード、ダウンロード数4とか5やろする。あ、まあ風の噂で宮さんがやってたという、風の噂で、ね。風の噂で宮さんがやってたって。宮さん結構アプリやってるよな。トレクルをいち早くやってなかった。昔、まあ宮さんもともとだってあれやもん、あのワンピースアプリやってたからね。ねえ、もういち早くやってたよな。一瞬でやめはったけど。大阪のアップスの上でやってたの覚えてる。やってました。宮さん意外にやんねえアプリとか。ねえ、じゃあそのプリズムステージから、はい、頑張ってください。はい、2倍効果をうまいこと利用できるように。はい、頑張ります。頑張ってください。では、ザーさんはどこに？寿司屋です。朝からやってる？はい。ガリ好きなんですよね。
それは大阪の市場寿司だけじゃ24時間やってんの。赤いのれんと市場寿司っていうようなナンバーになった。あそこもやってましたし、あそこ24時間でやってたでしょ。やってます、やってます。ちょっと高いとこね、ちょっとだけ。僕は鶴橋駅出て、一番最初にある立ち食い寿司に今います。むちゃちっちゃい。5人ぐらいしか入れない立ち食い寿司で今ちょっと。知ってる、鶴橋行った時にあった。はい、鶴橋です。行ったことはないけど。はい、あそこからちょっと今。鶴橋まで行ってるんですか。今鶴橋です。ちょっと5月4日に大阪行くのに。まあ下見っすね。はい、町変わってないかまず、いやなんかほらやっぱすぐ喋れるようにね。はい。次行った時にあっこも変わってます、変わってましたよ、あっこも変わってましたよってもうポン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 言えるように。はい。今見てますけど何一つ変わってないんで。鶴橋ね。当日は一切喋りませんだから。新しい情報なしということでね。鶴橋。はい、お役のごめんということで。鶴橋なんか全然行ってへんな。久しくない。普通に行かないですね。普通に考えても。普通に、まあまあ、なんか、韓国料理食べに、焼肉とか食べに、空とか行ったかな、有名な。まあ、そういう店いっぱいありますからね、鶴橋はね。ね、タウンやから、面白い。キムチ買いに行ったりしました、はい。美味しかったですよ。美味しいです。大森食堂とかね。ああ、そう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 。はい、ね。あなたの同期のね、キムがね、あなたの同期のキムチとライスのね、あのキムっていうね、キムミョンジュンやったかな。ちゃんと韓国人芸人としてなんかやってた子ね。はい。が、多分おそらく、あの、ビザ切れてもおったっていうね。ビザ切れてもおったからやめていった。ビザ切れてもおったし、お母さん連れてくる仕組みから。道でたまたまってビザの話したら走って逃げるっていうね。ビザ大事、いや、紹介されたからね。お母さんです。うれせんやと言うの。お母さんですっつって、でお母さん日本語喋られんか、あなんか言われて、ハングルで、ああ、そうなんか、つって、いや、楽しんでください、日本、つって、ところで、ビザは、つった瞬間に二人とも走ってたから、ないというね、おそらく。うれせんやったけど、やっぱそういうのもあって、やめていったね。ね。続けれないということで。ね、さあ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 、ね、なんかありましたか、はい、ライブを洗いましょう、振り返りましょう。言わんでええねん、いちいち。ライブを振り返りましょう。ライブを振り返りましょうって言わんでいいの。はい。何がありましたっけ先週の金曜日から。何がありましたっけって僕に言うんですね。はい、僕はね、一日一日記憶が消えていくんで。ありました、ありました。ね、金の卵ですね。あ、ありがとうございます。はい、玉金ありました。ね、圧倒的1位の、あ、ベベのか。はい。圧倒的ベベです。圧倒的ベベの金の卵。はい。よかったですよ。あ、なんかガリガリ出したぞ、急に。太郎やな、絶対今の。ほら、太郎おらんようになった。ほら、太郎消えた。なんでビビった顔でこっち見てんねん。こっちやねん、それ。なんで自分がビビった顔でこっち見てんねん。おい。太郎の音声が今、完全なくなりました。太郎口パクなってます、今。焦った顔して、多分おそらくなんでや、なんでやずっと言ってます、今。あ、太郎消えました。あ、太郎がグループラインから退出しました。ふざけんな。マジでふざけんな。洗いますだけ言って、あいつ洗ってた。ふざけんなよ。すぐ戻ってけへんですね、太郎はおそらく。大丈夫ですかね。来ました、太郎。戻ってきました。そして太郎の音声がない。太郎がずっと焦った顔でバクバクしております。このまま流しますね。リアルなのをお届けしますから。入らないですか、音声。あ、入った入った。オッケーオッケー。今入った。入りませんか、はいはい。パソコンの方がね、調子はいいんですけど、携帯の方なんで、今日。焦ってるやん顔むっちゃ。はい、どうしたんですか。いや、多分携帯はねちょっとね調子悪いんで。わかりました。そうなんですよ。はい。大丈夫。いや、やばいかもしれん。いや、なんかずっと横に音量がこうなんかこうぐわーってなってる。なんか変になってるから。それは何。いや、わからん。なんかわからん。多分おかしいね、多分もう。あんこやからな。はい、はい、もう5年使ってますからね。ね。はい。金の卵ですね。はい。そうですね。はい。まあ、ぶっちぎりのベベということで、また、来月は銀の卵。はい。ございますんでね。はい。まあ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 、盛り上がりましたからね。まあまあまあね。ね、トップでね。トップでやりきりましたよ。
まあ、裏話言うと本当はトップじゃなかったというね。まあまあまあいろいろとねありましたよ。なあロックよ。なあロックよ、はい、思うよな。本当にまあそうなんですけど。ロックよ。まあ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 ちょっと角が立つんで、いろいろとありまして。これはまたライブなどで話しましょう。さあそれがありまして、まあ、ご来場いただいたお客様ありがとうございました、ね、はいありがとうございます。そして、月曜日、恒例の B 中漫才部、あ漫才部ね、はいありがとうございます。雨の中、まあ、深く話すとまた怒られるんで、まあ、軽くね話しておくと、まず、新ネタ下ろしたよということでございます、ね、そうですね、はい、そうそうそう、はい、またあのやりましたよ。あと来週に1回やって、そこからはあのそれ以降だから要するに来月からは、4時スタート、16時スタート。あ、そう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 、4時スタートで、そう、16時、ちょっと早くなるんでね。一番見やすいのはもう来週までだということで、25日が、はい、一番見やすい時間がもうあと1日しかないよということでね。5月は16時から、6月はまだどうなるか分かりません。分かりませんということでございまして、存続の危機というのは変わらずね、はい、続いておりますんで。はい。そして、工業高校。昨日、まさに昨日なんですけどもね。はい、楽しかったです。みんなでわちゃわちゃとできるライブで。ね、演者がたくさんいてね。まあ、吉本のね、人らも出るから。そうですね。おかみのつてで。なので、まあ、久々に会えた人とかいたりとか。はい。ね、まあ、盛り上がったじゃないですか。盛り上がってましたね。ね。楽しいライブですね、あれは。はい。プロットね、まあ唯一今プロットあそこぐらいか、工業高校ぐらいのプロット出てるぐらいでしか行かへんな。はい、そうなんですね。電車で行ったら早いっていうのちょっと分かりますしね。今まで自転車で1時間かけてたんですけど、約そんな、そう、そんなか。ほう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 。電車やったら20分ぐらいで、乗る時間が20分ぐらいで行けるというのを気づきまして昨日。新宿行って、そうかそうかそうか。いや違うんですよ、あの中野坂上まで行ってね。ああ、ほんまやほんまや、それであれやん。そうね、むちゃくちゃ早かった。大江戸線やん。で、南阿佐ヶ谷まで行ったら近いという。プロットはじゃあ電車以外にいいんや。そうね。そう、南阿佐ヶ谷すぐやからね。阿佐ヶ谷まで今まで行っててんけど、阿佐ヶ谷から歩かなあかんやん。そうっす、結構遠いんですよ、あれが。そうなんですよ、あんながちょっと無駄やったなという、今まで。じゃあ雨の日は、俺で行けますね。ええ。時間を返してくれと俺は今言ってんねん。あ、昨日電車で来た。はい。あ、そうかいな。今までの時間を返してくれって俺今言ってんねん。あ、いや、もう。時間警察に。時間警察、もう、それはまあみんなそういう人。俺が今までそこで朝が行くまでに使った時間全部返してくれって俺言ってんねん。タイムパトロール的な。うん。返してくれって俺言ってんねん。まあ、無理、まあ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 。まあ、無理なんじゃないですか。あしらいすぎるぞ。はい。全然乗れへんやんけ。はい。はるかあしらってんか、俺のことを。なんかクソみたいなこと言ってるなと思って怒ってた、はい、ムカついてた、はい、みんなそうですから、そらみんなそうですから、様子がおかしいの太郎さん、そんなみんなそうですから、ガーシーみたいになってない、ガーシーみたいな感じでこっち見てるやん、ほぼガーシーですよこれ、ガーシーですか、ガーシー言うたしか喜ぶの、ガーシー、ね、君なんやん、ガーシー言われた瞬間喜ぶのや、ガーシー名誉ですね、ガーシーって言われた、なんで照れてんの、嫌やな、マーシー。マーシー、まあ、マーシーええねん、マーシー。マーシーあかんねん。何やねん。さあ、ということでね、こんな感じでライブはありまして。はい。なんかありました？そうですね。ちょっと喋っていいのなら。大丈夫ですか？ちょっと大丈夫ですか？大丈夫、喋って大丈夫。はい、大丈夫です。おしゃべりしようやん。はい、ちょっとお茶に。お茶入れに行ってくるからちょっとだけ喋ってて聞こえてるから、はいはい、キモ弁なんですけど、はいはい、キモ弁で あの全部間違えた人っていう話なんですけど、全待ちで僕がいつも通りキモ弁作ってて、で店長追って、で、うん、なんかもう一人なんか若い子と3人ぐらいで喋ってて、もしたらなんか、はい、絶対入りたがりの人って俺分かります、ね、話入ってこんでええのに、うん、あー分かる分かる、太郎さんじゃないですか、そう、まあまあまさに僕なんですけど今隠れたらそのキモ弁にもその超入りたがりの人がおって、うん、なんかね、最近入ってきたバイトの子で高校野球で常葉菊川って分かります、静岡の超有名な、知らんか、なんて徳間書店、なんて
とこはっきく川っていうあの超常連校やねんけど甲子園に。とこの X なんて。とこはっきく川っていう。多分名前見れば全く分からないと思う。まあまあほんま静岡といえばとこはっきく川っていうぐらい有名な高校出てる人で、はい、その子は甲子園その高校野球やってて、今、うん、大学生でこの東京来てバイトしてんねんけど、うん、まあ、その子の話してたんです。あ、すごいねみたいな言って、はいはいはい、そしたらその入りたがりのやつがもう話入りたすぎて、うん、なんすか、何の話ですか、なんか高校野球すごいとこやでっつって腹立つな入り方でも、もう俺もちょっとまだもう嫌やとか あしらう感じでちっちゃい声で、あ、まあ、とこは聞くかってとこちょっと早口で言ってん、ちょっと聞き取られるぐらい、うん、じゃあそいつも何を思ったか、もう静岡だけで行ったよな、ジュビロ岩田って言って、全部高校でもないしプロやし、もう全部サッカーやし、全部間違いでもあてもんちゃうほんでめったに怒らん店長が、もういいから配達行ってっつってそいつもそいつも何でも入ってくんねん、ほんまにみんなその人以外はあれなん、ジュピロ岩田の情報やっぱ持ってなかったんだ。ジュピロ岩田まあまあもうあるけども、なんかサッカー好きな人もおったけども、全部高校野球の話してるし、高校野球の話してるし、もうサッカーちゃうしプロの話もしてへんし、静岡だけで来やがったと思って一本勝負一本勝負できた、はい、その全部間違ったやつです。何を思ってジュピロ岩田言ったんかおるな、そうや、おんねん、その人。おるなって今俺、あしらったの、ちょっと今な。そうやな。あしらったの、俺、完全にリアクションな。あ、足柄橋。あ、足柄橋の話してないの、俺。なんか、そんなありましたよね、足柄橋みたいな。僕、よく行ってました、昔。ね、はい、ありましたよね、大阪に。僕、今気づいたんですけど、はい。二日酔いですね。僕、お茶入れてくるとか珍しいじゃないですか。はい。僕多分もう今の時点で起きてから 1.5 リットルぐらい飲んでますね、水分。日々、そう、毎日飲まへんから、こう、たまに飲んだら、こう、やっぱしんどなるのかな。しかも、麦茶飲んでるんですけど、むっちゃ久しぶりに。あなたよく飲むじゃないですか、はいはいはい、麦茶。僕、麦茶大好きですよ。死ぬほどうまいの、麦茶って。そんな思ったことはないけど。で飲んだ次の日、すいません。こんなうまいんや、俺今。そんな思ったことはないけど。麦茶も。なんか、緑茶ばっか飲んでたら水分取ってる意味がないって言われたけど、そうなん、いや緑茶ばっか飲む人やで俺、緑茶ばっか飲んでたら水分取ってる意味ないって言う人おんねんけど、ほんまなの、調べといて、調べといて、みんないやめんどくさいな、嫌やな、嫌やろそれ。僕の話聞く、はい、僕の話聞かせてください。嬉しいっすよ。どうしました。やっとね、キモカツにね、新しいスタッフ入ってきましたよ。お、アテンド。うわあ、かつくお前。アテンドされた？いや、やってるそれ。アテンドしてた。今から聞いたぞ。太郎さんが最近何かあったらアテンドって言うんですっつって。それ何なんって言ったら、いや何でも使えるらしいですって言ってて、英語が。あんなガーシーのやつでしょそれ。そうだ、はい、ガーシーのやつです。アテンド何かあったらアテンドって言ったらとりあえず通るらしいやん俺には無理やから。リゴに言ったことを100もう100で筒抜けならへんみんなにあいつ、いや、あいつ全部言うとんか、まあ、そうやな、あの、なんか俺に情報回してくれるからリゴ情報屋みたいになってるから今アテンド、もう絵はアテンドの話はいいけど、アテンドされたんですね、キモカスに。アテンドされたっていう言い方でアテンドそれ。いや俺もアテンドが何か知らんけど。だね、俺とりあえず何個も意味。なんかあの接待とかなんかそういうやつですよね。アテンド知ってる人できたぞ。何や。アテンド知ってる作家が現れたの急に。アテンドされてんのか今日。作家さん。じゃあもうややこしいね。俺分からへんねそれだから。ゲルさん今日この後アテンドやからな。違います。じゃあちょっともうなんで会話できてんねん。いや違いますって。すいません、どうぞ続けてください。そうそうそう、あの新しい人が入ってきて、はい、久々にね、ほんまに久々に育成してるんですよ、うん、人を。すごい。なんかキモいこと言うけどさ、はい、俺は社会人やなと思ったら自分のことな。まあまあまあ、もうそういう年ではありますよね、普通に生きてれば。なんかさ、学生でさ、はい、でかい男の子と
もう一人、もう一人も多分学生の女の子やねんな。はい。入ってきて、どっちにも教えてんねんけど、はい。なんか多分俺、育成うまいなと思ったら自分のこと。あ、そうっすか。うん。なんか、店長とか教えてんのがあまりにも下手でさ。はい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 。店長も悪口を言うねん、その子の。まだ入ってさ、1回目とかやねんけどさ。そう、いいから、いいからそのソース入れてこい。入れてきて、入れてきてよ、早く。みたいな。うん、指でペーンってこう。生かすねん。ちょっと嫌やね。行った瞬間に、どう思います、小野さん。あいつ、何遍言っても同じミスずっとして。本当、いや、ロースカツカレーお待ちって言ったのに、野菜カレーの人に渡してさ、それ。ちょっとあいつはロースと野菜を見たことがないんすかね。ええ悪口とね、もう戻ってきてんねやんか、その子。はい、おることも気づかんとずっと悪口言うみたいなやつ。はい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 。それを僕が間に入って、はい、まあまあ気にしないで気にしないで、つって、はい。ありがとうございます、つって。全然思うない話してんな、俺今。いやいや、まあ別に育成の話だからいいんじゃないですか。いいんじゃないですか。育成の話したかったでしょ。そう、ちょっと。はい、また当分キモくなります。これから、まあ、これからはね。その子らが育ってくれたらいいよね。はい。あと、僕がちょいちょいこのラジオで言ってるのは、ソウジュン。あ、ソウジュンくん。ようやく6月に、今年の6月、はい、2ヶ月後ですね。うん。国に帰ります。あ、帰っちゃいますか。寂しいですね。拍手、やっと帰ってくれるわ。寂しいですね。うん。全然帰ってくれへんかったからさ、国。国帰るんやって思って、ちょっと笑ったな。中国でしたっけ？中国の秀才です。それはもう、こっちの学が終わったからってこと、その勉強が終わったから国に帰る。それとももうビザ的なことなのか。全く分からへんな、あいつ。あいつ何も分からん。ただ、唯一分かんのは、中国の大学試験、受験の時の、中国国内のトップ100に入ってるやつらしい。すごいよ。学力が。死ぬほど頭へん。そうなんや。めちゃくちゃ頭へん。だからずっと舐めてんねん、日本人を。いややろ、うん、それはまた話別やけど、うん、やっと帰ってくれるから嬉しいですそうか、ね、また来るんですかね。え、帰った後、まあ仕事でなんかそういうメドロワ、そのあ、まあ、名前言うてもだ、そのフルーズじゃなく危、うん、ねいや危ねってまあもう危ねえこと言おうとしたやん あかんで、あんまり情報漏らしたら、はい、そう、まだバレてないもんな。どこがバレてないもんな。バレてるわ、ほぼ。ほぼバレとんねん。ね。という感じでございましてね。はい。さあ、気づいたでしょうか、皆さん。ほぼ中身のないトークで時間伸ばすという技を我々今見せました。はい。さあさあ、こっからが本番でございましてね。はい。気合を入れていきましょう。あ、そうですよ。ちょっと待って。はい、なんすか。前回の放送が神回ですね。はい。第166回、僕のツイッター上でも、これ神回になると思います、ね、ここから何か生まれる予感がしますって僕ツイートして、カム回、カム回、カム回さんの名前出すな。あ、すいません、お前ツイッターもその名前でやったのに、あの人好きなんで。あ、好きならばよろしい。はい、いつもいい写真撮ってくれるから、ね、いい写真撮ってくれるんだ。はい、カム回さんが僕らの、ね、金の卵ベベだったのを多分すがすがしい曲げ方をしたんだろうって。すごいいいこと書いてくれるね、いつも。あのそんなことあるか。負けは負け、負けにすがすがしいないね、基本。カムカイさんすごくいいこと書いてくれんで、ね、いつもな、ね、本当に。いや、そんなこといいんですよ。神回と前回がね、はい、もう再生数2000超えてますからね。なんでそんなことになったんですか。165回がだって400回とかで、ね、なんで再生数、それで前回の166回が2300とか言ってたで、ね、確か。何が引っかかったんですか。調べれる。はい、切り抜きとかが関係してるんですかね。切り抜きでも切り抜き別にそこに上げてないからね。そうやね、はい、ほら、何がそんなアテンド。ちょっと待ってよマジで。確かに切り抜きからのアテンドの可能性はあるっすね。アテンドの可能性ある。どう解釈していいか分からへんねん。ニュアンス的に女の子をあてがうみたいな意味もある。あてがう。ああ、そう、あ、そう、服あてがうっていう言葉もあるし、もう、よう分からへんわ。これはもう何にでも使ってる。だから楽すぎねえ、それ。何にでも。あかんねん、多分、おそらく。そうなってくると、人間が脳みそ使うようになるから。アテンド？
まあだからなんか女の子を紹介するみたいな。だとしたら別に ラジオ今回アテンドじゃないんじゃないじゃあ前回。あのまあ切り抜きさんが軸になって来てもらう。なるほどね。ああ、なるほど、なるほど。オッケー。いや、そんな意味はない。なんやねん。もめんな。2400はもうアテンドやな。ぐらいな感じで。絶対ちゃうよ。うわ、今日天気いいな、アテンドちゃうとか、そんなぐらいで。絶対違う。何でも使っていいから、アテンドは。調子良くなってきましたね、太郎さん。つ、はい、さっきまで死ぬほど焦った顔してこっち見てたのに。いやいや、携帯がちょっと。そうそう、携帯変えないのもうね、5年、4年使ってますから。どうです、太郎さん、薬やってる？はい、薬やってないです。俺が昨日からずっと詰めてる太郎さんに薬やってる、はい。薬疑惑出てるんですよ、僕に。太郎の朝5時の8連発ラインっていう、LINE 急に8連発来て、むっちゃキモかってん。まあ、それだけ、確かに LINE だけ見たら確かに薬やってる疑惑は出てる。キモかったやろ、俺が見せたら。あの、ちょっとスクショして、ツイートして。あ、いいよ、全然。いいや。一人で喋ってんねん、一人で LINE してんねん、8発急に。確かになーみたいなのなんか、急に朝来て、なんでやねんとか、なんかツッコミまで入れて、そう、朝5時やって、もうほんまに、結局やるんかいとか、なんか、何の話っつって、ほんで俺が朝帰るよそう、最後に19時頃帰るでーって来て、何何何、朝5時。俺も夢見ながら LINE してて、これ何やねん、キモすぎるっつって、俺が、誰とやり取りしてんのって。送ったら一切その既読つかへんで、で数時間後にめっちゃ冷たくあなたよって来て、ちょこいつと思って、そうむっちゃ怖い。これでいやいやなんか日本語なってへんし、連発で8発来たし、もう意味わからんくて大丈夫かなと思って送ったら、なんかごめん、寝ぼけなんたらかん、なんかそれも日本語になってなくて、寝ぼけなんなん読んで、わからんくって、はははははは、キラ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 マーク。もう、薬やってるやんけ、こいつと。薬やってるやん。で、俺、風のアテンドで聞いて、風のアテンドで、太郎が、薬やってるかもしらんっていうのを、実は、ある筋から聞いてて、どこで手に入れんねん。真剣に見といた方がいいって俺マジで言われて相談で。それ誰が言う。いや、ほんまに風のアテンドやねんけど、ちょっと言われへんねんけど、ほいで言ったら太郎がやってないっつって、よかったです。やってないです、大丈夫です。大丈夫ですか。そこにそんな薬アテンドする脈がないんで、さすがに。私、あ、そうなんですね。はい、まあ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 、シラフが一番。はい、まあアルコールを薬と言うならばどうかという話にはなってきます。あ、すいません。いや、一回喋る直前ぐらいに眉間にシワ入れてこういう準備してん、太郎さん。まあ、絶対喋るわと思って。まあ、絶対喋るわって。絶対喋るやん、こいつと思って。その後、こう普通の顔して。で、俺が喋るの終わったみたいな、またこういう顔して。あ、絶対言うと思ったら案の定言ってきたんで、無事しました。すいません。ダンさん、もうそんなこといいですね。そうです。そんなことはいいんですよ。はい、こっちですよね。そうです。はい。はい、ね、こっちです。じゃあ行きましょうか。はい。タロさん、いつもの言っちゃって。キメラボディ。よいしょ。セカンドです。セカンドシーズンです。セカンドですよ。はい。さあ、はい、これ、タロさん、何ですか？はい。あのね、これはね、世界最強のキメラボディであるザ・オノと、まあまあ僕ですね。うん。はい。それと、まあ、対をなす、対をなすという人、ですね。対をなす存在の世界最弱のキメラボディ、太郎、私ですね。と戦う新コーナーでございます。はい、なんで、ついなしたやつが弱いのに、なんでついなせれんねん。いや、わかんないです。俺、知らないのか。なんか弱いやつ。ずんずんぽいぽいとしてとかじゃないですか。なるほどね。はい、まあ、僕は知能なんで。あ、で、あと、リスナーから。何言ってるの？リスナー、いや、無視してください。今の無視してください。リモートでも仕掛けるからな、俺、お前は。リスナーさんから、僕の頭、胴体、腕、足の部位を募集して、はい、最弱キメラを誕生させ、僕と戦わせます。なるほど。そのキメラが僕に、負けるまで続けますっていうことで、はい、僕が勝ってしまったらもうコーナー終わりということです。さすがに太郎さん、勝つでしょ。いや、勝つでしょ、普通に考えて。まあまあ、言うても、うん。太郎さんが負けるか、そんなわけわからん、弱いやつに。負けないっす。ちなみに前回のそのキメラボディの時はもう斧が強すぎてね。
あと最後チート出されるっていう、あの斧を殺す腕みたいな、わけわからんのでそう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 、そういう斧を殺せるみたいな、うん、もうそうやね、チートで負け、もうだから仕方なく終わらした感じやもんね。はい、俺が強すぎて、そう強で今回もまあまあでも多分だからこれは今日で終わるかもしれないという、一発目で終わる可能性あり。はい、そうだ、はい、これちなみにコーナー募集のコーナーで送っていただいた、ね、そうですね、ありがとう、ありがたいことに、あれで僕らはストックを平気で使うという、はいはい、フェラチオルゴールさんがね、はい、およそ10個ぐらい送ってくれてるんで、はい、ストックでね、 10個はコーナーあるというね、はい、今年は安泰ということで、はい、楽でございますはい、そういうことしちゃいます、ね、じゃあ早速その、はい、頭胴体腕足、胴体腕足、はい、お、これど僕が選ぶ、太郎が選ぶ、僕が選ぶんかな、はい、そうですね、 OK、 頭が3個と腕が4個と体が3個と足が4パーツ、結構きてる、きてます、3433、3434です、3434、 OKOK、 結構きてる、ありがとうございます。で僕が今から頭は何番とか言ってたいわけね、はい、はい、ちょっと考え、まあ、考えても仕方ない、こんなもんあれやな、アテンドしていかなくてこんなもんパッとしたアテンドでいいよね、はい、うまいないや、うまいな、うまいか分からんけど、うまい、アテンドの使い方がうまい、ちょっとじゃあアテンドしていきましょうか。アテンドって誰が言い出したよな。じゃあ、頭は3、はい、はい、頭3、もう一気に言っていったらいい、はい、どっちでも大丈夫です。あ、分かった、じゃあ、はい、あら、今メール来ましたよ、なんか来たね、今ブーツとね、はい、まあ、喧嘩ラジオメール、リアルタイムで来ましたよ、今、ブーって。あとでじゃあ読みましょう。ね。はい。あ、けんラジの方ね。オッケー。じゃあ、アテンドしますね。じゃあ、3、はい、アテンドしてください。3112でいきます。3112。はい。はい。で、アテンドするんで、一旦。はい。アテンドしてください。はい。これで今完成したのが、ギャルさんから僕に送られてくると。はい。ります。あ、そういうことね、そういうことね、はい、緊張すんな、かなりアテンドしたからな、こっちも言うて、はい、もう今日でこのアテンド終わる可能性あるからね。いや、このアテンドって言ったコーナーじゃなくなってこのアテンド終わる可能性ある、このアテンド終わらせに来た、ガシーも聞いてる、ガシーさんも聞いてるかもしれないから、呼び捨てた今一瞬やば、怖いもん、ね、でしょ、関西弁、はい、だいぶ年上の、だいぶ金ある年上の関西弁いや、お前だけはずっと喜んでる、さっきからこっちはいやいや使ってるからなさあ、あ、来た来た、来ました、あれ、これ俺見るかなあ、なんか LINE で、あ、来ました、来ました、来ました、え、じゃあもう呼んでいく、はい、いきますね、頭、仏壇の前によく置いてあるよくわからない和菓子。あの、なんか菊の形してるみたいなやつかな、なんかわからん。まあ、頭その時点でもう。ちょ、頭やろ、それ。雑魚じゃない。もう俺、勝つやろ、普通に。水とか。その時点で余裕すぎるよね。水かけてふやかしたりしたら勝てんもん。そうやで。俺も今日買ったわ。なあ。さあ次は、さあ次、まだ送られてきておりません、来ました、はい、次腕が送られてきました、うん、はい、腕、うん、ティラノサウルスの腕、むっちゃ強いやんいや、どうやろ、待って、あ、でも腕ちっちゃいから、ね、なんかちっちゃない、こんなんか、まあ言うて、でも俺ら人間からしたら人間ぐらい軽く潰すぐらいの大きさ絶対あるけど、あるからね、そうやね、ティレックス、まあ、ティラノサウルスの、その全体だけで見たら手はかぼそいイメージはあるけど、これ強いんちゃうか、いやでも頭めっちゃちっちゃいで、俺は頭狙うよ、悪いけど、頭性格悪い、性格悪いかもしれんけど、戦術戦術、頭狙うよ俺は、あ、ただ頭も何かよう分からんけどな、これ和菓子和菓子にティラノサウルスの腕ついてるだけやから今んとこ気持ち悪い、胴体送られてきました、はい、何ですか、胴体、はい、ガイモンの胴体、ガイモン、ガイモンってあのあれか、ワンピースの、あ、宝箱かじゃん、あの、
宝箱入ったやつやんな。うん、そうだよね、ガイモン、そうかそうか。ガイモンの胴体はじゃあ宝箱でいいの？うん。誰か、むっちゃアホな考察家が、あそこラフテルちゃうかって言ってるやつおったけど、コメントでちげえよって書かれてた。ちっちゃい島で変な生物を切っちゃい島な。変な、そうそうそう。ちげえよって書かれてた。あれ、ガイモンはでも秀逸やったけどな。そうよね。なんか後から。あるんちゃうかって説はあるけどね。なさあ、いい話だったね。はい、足を送られてきました。はい、ここが重要です。はい。足。はい。アイスコーヒー。ちょっと待って、意味が分からないけど。アイスコーヒーです、足が。意味わかりません。じゃあ、ふざけすぎちゃう。出来上がった、キメラ発表しますね。太郎さんと戦える。はい、太郎さんのライバルになるみたいな、キメラです。頭、仏壇の前によく置いてあるよくわからない和菓子、はい、腕、ティラノサウルスの腕、はい、体、ガイモンの胴体で、足、アイスコーヒーちょっとどういうことなの？これどう戦うの？水分やん、下。俺なんか分かるけど、ガイモンがコーヒーなんか出てきてるだけやで。そうやで。コーヒーに使ってるだけやで、ガイモンが。いや、勝つも何も勝負にもならなくないですか？腕だけやん。やばい。腕さえ気をつければ俺は勝てるよ。だからもう太郎さんだから瞬殺して終わりやからな。はい。はい。で、これじゃあ、はい、僕が戦った結果を発表したいんですね、太郎さん。はい。もう終わりました、残念ながら。すいません。ね、はい。勝者。はい。じゃあ、このキメラボディ。キメラ VS、はい、太郎、はい、勝者は、はい、キメラ。いやいやいや、太郎やろ。いや、太郎でしょ。キメラです。いや、ティローでしょ。いや、太郎さんがこのアイスコーヒーを舐めてかかりすぎて1日1杯しかコーヒー飲まれて、太郎さんが3杯飲んでもうて、そうなんですよ、言い荒れるっていう。はい、いい。あなたが一度やったあのライブ前のコーヒー、あのワンピースのコーヒー飲みたすぎて、あの欲しすぎて、3杯飲んで、そう、胃が家に持って帰ったのにアホやから3杯飲んで、あのその人がダグダっていう、もうめまいして、もうくるくるめまわって、で調べたらなんかあんねんな、カフェインの、なんか、そうそう、カフェイン中毒ではないけども、その日打ち上げでもお酒も飲めなかったからね、気持ち悪いですね。辛い顔しながら、すごくヤクザの構成員みたいになっとったもんね。いやということで、これ今回で終わりません。はい、続きます。アイスコーヒーは特にブラックやともう僕ダメですからね。そうです。もう終わりですから。そういう戦い方された？買ってくれよ。いや買ってくれる思ってたのに、だってこんなんだってボーナスステージや。そうっすね。それこそ頭潰したら簡単に勝てたのにさ。もうそうなんですよ。アイスコーヒー、飲んでもらったから。アイスコーヒーダメやね、本当に。僕ダメなんですよ、これ。でもうまかった。味はどう？美味しかったっす。美味しかったっす。はい。僕コーヒーあと朝飲んだら1日吐き気するんで、昼の3、4時に飲まないとダメなんですよ。ややこしい体やな。でもなんか飲みたなんで、これコーヒーの魔力よね。コーマン？コーマン？コーマン。コーマン。コーマンしてって言った今。うん、コーマン。ビューアップハイスクールやん。コーマンしてーっつって。ビューアップハイスクールやん。言うてよ。言うなら言うてよ、それ。そういう言い方してんねや、ビューアップは一応。コーマンしてーっていうね。ちょっかい字で書いてね、それ。吹き出しとかね。右下とか言った字で、コーマンしてーって書いてる。いや、コーマン。コーマン。すごいやりよ、コーマンって言ったら。コーマンおろいな、コーマン。ね、ということでございまして、これを、コーナー、キメラボディセカンドは、来週も続きます。皆さん。勝てたでしょう。納得皆さん、もっと弱いの送ってください。太郎さん、弱いんだから。太郎さん、弱すぎる。勝たないと終わらないんだから、このコーナーは。はい、ね、今日結構、他もいろいろ送ってくれてたんですね、いろんな。部位があったわけですね。そうです。あ、それ発表しますか。はい。そうですね。あ、何がありますか。時間的に大丈夫なんやったら。ます。はい。ほんまや。僕頭から。ちょっとアテンドが遅かったかもしれん、俺の。アテンドがそうやね。ちょっとだけアテンド遅いかもしれん。さあ、あと出てたのが、頭ね。ふがし。
ふがしたな。なんでさ、頭和菓子とかさ。ふがしとかさ。なんでそこかぶるの、特徴、みんな大好きな駄菓子屋の定番、甘くて美味しい。江戸時代から存在するお菓子。ペラチオオルゴールはしばらく食べてないから、今度買おうと思ってる。ああ、まあ、食べてないな。ペラチオさんが送ってくれました。さあ、そして、頭。祈祷。祈祷。祈祷は強いんちゃう？なんかわからんけど。頭祈祷って、あれやな、それこそ、あの、一回話したタイガーマスク出てくるね、ミスターの。ああ、そうだね。はいはいはい、はい。みたいな頭の。あいつ強かったね。それ強そうやね、それは。はい。で、あ、これ、あ、ババゲロさんが一気に送ってくれたんか。うん。ババゲロさんが、頭祈祷を、胴体がガイモンの胴体。ああ。で、腕がティラノサウルスの腕。あ、ババゲロさんやった。あ、じゃあ、ババゲロさんのやつが2個ヒットしたってことやな。うん、結構当たったってことですね。はい、それで足がピカチュウの足。頭、祈祷やからな。祈祷のピカチュウやで。まあ、それは強そう。それは多分、太郎さん勝てなさそうや、そいつには。まあまあ、太郎さん、まあ、いいえ。これじゃあ負けた可能性があると。それやと負け、まあ。どっちみち負けてんねんけどな、今日は。はい、今日どっちみち負けてんすけど。これ、ババゲロさん送ってくれました。うん、はい、ありがとうございます。で、胴体他にも送ってくれてまして、これあのフェラチオルゴールさんが送ってくれたんですけど、はい、胴体伊達巻き特徴ふわふわでほんのり甘いお正月の代表料理フェラチオルゴールの大好物。正月は 何本も食べちゃうので少しデブってしまう。正直正月以外も食べたい。今年は節分にも食べた。美味しかった。あのエピソードいらないっすね。スピーチエピソードいらないっすね。申し訳ないけど。さん厳しいですね。いや、だって、ほとんどだって、エピソード喋りたい人やん。最後あれやろ、ハワイ行った自慢してくんやろ。さあ、続いていきましょう。はい、腕、はい、キムタクの髪の毛を2本束ねたもの。な、そう、腕ちゃうやろ、それ。髪の毛やんだって、ただの。これ、ファンファンですね、送ってくれたのは。ファンファンさんですね。さあ、あとは、あ、ジョイメカファイトさんがね。おー、ジョイメカさん、はい。はい、腕。はい。送ってくれてまして、はい、ためがい腕。もうええって、ジョイメカ。説明ありますよ。ご存知の通り、フランキーためがいは、東京フレンドパーク出演のために身体能力を足に全振りしているため、ね、腕は退化しており見た目はほぼドライフラワーである。いや腕もすごいよ。なんかマッチョよ、年の割にはちゃんとマッチョやからなあの人、うん、さあそしてあこれで頭ね仏壇、これもジョイメガさんが送ってくださいましたか。あ違うわ、違う人か。ごめんなさい。頭、その仏壇の前によく置いてあるよくわからないお菓子。はい。送ってくれた。この人、あの、体と腕、足、全部一気に送ってくれてます。あ、本当ですか、すごい。はい。体、熟しすぎた桃。女と果物は、腐りかけが一番うまい。って、吉田さんが言ってました。吉田さん。誰、吉田さん。吉田さんって誰ですか。どの吉田さん？地元の方かな。普通の方ってこと。エロいおっさんかな。そうやな。腕、4ヶ月の甥っ子の腕。プニプニで可愛い。可愛いね。それから確かにそこは攻撃できへんな。そんな可愛い。足、うん、プラレール。プラ。もうこれ分からんけど甥っ子見ながら考えてやるぜ。多分この人。この人は名前がなしかな？あ、そう。この人は虹色イマクさんかなっていう。ああ、なるほどね。イマクさんね。はい。さあ、そして、最後いくまで、これ最後かな。腕。ファンファンが送ってくれてます。ああ、ファンちゃん。額付けの船引きさんの髪の毛2本、2本と、キムタクの髪の毛1本を束ねたもの。束ねれくないね、3つやったら。ねえねえ。ビキ君、ビキ君誕生日おめでとうということでね。だよな、昨日ね、昨日ね、誕生日おめでとう。はい。
髪の毛シリーズないなんやねん、束ねれてないねんだから3本ね、というふうにいろいろ送ってきていただいておりました。ありがとうございました。ありがとうございます、ね、さあさあ来週はサンさん勝てるかな。いやまあ今日はだからそうやね、まあ甥っ子、甥っ子ぐらい勝てた。あでも甥っ子攻撃できへんもんな。まあちょっとかわいそうやな、プニプニ、うん、そうやな、プニプニってのがかわいいな。今日はちょっと確かに負け試合やったな俺の。情けない、情けないですよ。アテンドでした、アテンドでした、完全なアテンド、アテンド業。今週のアテンドは来週のアテンドであるということでございまして、以上、キメラボディセカンドでした。ありがとうございました。ケンカラジオではコーナーメールを募集しています。アドレスはケンカラジオ @gmail.com、ケンカラジオ @gmail.com、来週もキメラボディセカンドのコーナーです。世界最強のキメラボディであるザ・オノと、対を成す存在の世界最弱のキメラボディ・タロウが勝てる激弱のキメラボディを作るコーナーです。リスナーさんから頭、胴体、腕、足の各部位を募集し、最弱キメラを誕生させ、僕と戦わせます。僕が勝つまでコーナーは続きます。僕が勝ってしまった場合は、あ、僕何やねんお前、僕に、そのキメラが勝ったらコーナーは続いていきますんで、僕が勝ったらコーナーは終わりますんで、僕っていうね、はい、僕チン、はい、ケンカラジオは沈黙、満行、高慢、ケンカラジオは金曜日に収録する予定なので、前日の目標の未知こんなもんメール来るか、助かります。たくさんのコーナーお待ちしております。沈黙、満行言うて何やねん、高慢やった、高慢やった、間違えた、普通に言ってもらった、沈黙、満行、おかしいやろお願いします、お待ちしてます。たじゃあた例え例文ね、はい、じゃあ足いこうかな、はい、わたげちょっと足わたげ、かつてもわたげなんか支えられへんよ上野くん、そんなやつ勝者わたげ、なんでなん、わたげ勝つやろ俺鼻に入ってって、あわたげが、わたげ散って鼻から入ってって、太郎さんので直接脳にアテンドすんねん鼻から脳に直接アテンドするから、そう、そういう戦い方があるんか、あります、あじゃあ負けるわ最近そうか、はい、最近あの食料人類っていう漫画読んでて、あのセカンドかなんかの方かな、はい、鼻にあの管、敵の管が入っていってね、それ直接脳触って脳をちょんちょんちょんってやったら気持ちいい気持ちいい気持ちいいって言ったら顔面裂かれんねん、ブワシュあそれされんのわし、それされんねん、綿毛にもう、はい、それもう俺最弱の俺関係なくみんな負けるんちゃう、そんな綿毛、はい、アテンドなんで、綿毛アテンドやん、ね、マジアテンドやん、さあという感じでございましてね、はい、負けに行ってくださいね、はい、はい、そっかお願いしますんで、ね、負けるか、そうか、ということでございました。じゃあこちら行きましょう、はい、ケンカラジオメールのお時間でございます。さあ果たして今週は 先週の神回を超えれるのかというところでね、そうするすごいですね、鼻息が若干荒くなっております素晴らしい、さあ読んでいきましょう、先ほど来たおめえめを最後に読みますか、あそうですね、なるほどなるほど、じゃあ行きましょう、わかりました、1つ目、はい、小野さん、お太郎さんいつもの行っちゃって、お太郎うんこ懐かしいよ2人よいしょ、太郎うんこって太郎うんこってね、懐かしい懐かしいことを送ってもらうコーナーです小野さあさあ早速行きましょう、こにゃなちはケンカラジオネームビエンでピエンです、お出た、いやー暖かくなってきましたね、しょうもない友人が聞いたこともないニルバーナのラグラン T シャツをスピンズで買い漁る季節ですね、あはいはいはい、はい、懐かしい懐かしい、さあ今回はギャルさんの一番楽しみにしていた2010年ですよねできた、今回こそ懐かしようは私がいただきますよ、2010年、この年は嵐と AKB48 がシングル年間売上ランキングトップ10を独占した年です。あ、そう。
エセロックキッズ、巨人ソチンスケーター、カブレ、ちょっと待ってな。もういつもなんて。ちょっと待って、これちょっと、ちょっと待って、何から間違えたかもしれない。そうやね、松さん間違えてますよ。タロンコでしょ。今日はタロンコでしょ。ちょっと待って、めっちゃ長い、ちょっと待って。読みますね、もう一回、はい。この年は嵐と AKB48 がシングル年間売上ランキングトップ10を独占した年です。すごいね。エセロックキッズ、巨人ソチンスケーターかぶれ、鍵一本しかないのにガラピナ腰にぶら下げてカチャカチャ歩く太郎は そうやね、まあ合ってますよ全部ヘビーローテーションと PV をコマ送りにして、握力強めで転院してたでしょう、転院してたんでしょうね、主因ですね、主因、はいはい、主因ですね、主因してたんで、ごめんなさい、わやってもうた、笑われへん感じのミスしたま俺の今な。別にいいですよ、こんな大丈夫ですか、こんなミスしてもいいです、はい。後で叩かないですか皆さん僕のこと。それはアテンドします後で。しっかり。続けます。はい。はいはい。また、この年はレッドカーペットやレッドシアター、そして M1 グランプリが終了した年でもあります。あ、M1 ってそうやったっけ、それでザマンになったのか。お笑いの時代からアイドルの時代に変わった象徴的な年です。あ、そう。そんな2010年の一番懐かしいこと、それは、ビッグアメリカです。ビッグアメリカ。これはマクドナルド、続けますね。これはマクドナルドが本場アメリカの味を日本に届けるというコンセプトで行われたキャンペーンのことです。ほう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 。アメリカンなハンバーガーが期間限定で順番に発売され、はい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 、 あったそんな、これはそれはとてつもなく売れました。あ、そう、うん。第1弾のテキサスバーガーは413万食を売り、発売から4日間で販売終了したそうです。売れすぎです。私が噂を聞きつけた頃には洗練された都会的な店舗とは思えないほど手書きの筆の字でデカデカと販売終了と書かれた札が店員の後ろのメニューパネルに貼られていました。へえ。そうです。結局私は未だテキサスバーガーは味わえてはいません。ほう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 。第2弾のニューヨークバーガーは発売から3日で380万食を売り、販売終了したそうです。覚えてますか皆さん。僕覚えて、僕食べました全部。あ、僕食べてないっすわ。僕ブーエンやったんで。あ、その、はい、ロード場の横にマクドあったしね、小野さんのね。確かに。あ、そんなんじゃないです。あ、すいません。こんなん関係ないです。すいません。黙っててください。ちょっとピキった今俺、正直。ちょっとピキったんで黙ってもらっていいですか。なんでそんなピキられたのか今謎やねんけど。いや、いい加減な情報で僕を今なんとかしようとしてきた。ちょっと感じたんで一瞬ピキりました。続けます。はい、そうっすか。380万食を売り、販売終了したそうです。これも食べれてません。あ、そう。あ、これ、あー。懐かしさよりも悔しさが蘇ります。あ、はい。ちょっと画像見れます。ちょっと見ていいですか。マイアミバーガーとかある。そう、俺多分ね、全部食った。俺こんなんやってた知らん。まあ、そもそもハンバーガーもそんな、あれやから。あんた食べへんやろ。そうだね。そうなんですよ。やばい。フリーズした。ちょっと待って。あ、パソコンがね。はい、あ、はいはい。はい。あ、やっぱ食べてるわ、俺。うわ、知らんかった。なんかね、見たよ。アイダホがうまかったんかな。なんかあ、揚げフライドオニオン入ってるんだ、確か間になんかどれかが。ほんまアメリカンですね。テキサスじゃん。あ、それテキサスか。あ、じゃあ初回から食えてんねや。多分そうだと思う。ギャルも結構食ってた？全部は食べてないんじゃないかなと思うんですけど。あ、そう。結構美味しかったですね。覚えてます、めちゃめちゃ。マンハッタンも食べてね。タロウンコほんま一個も食ったことないわ。タロウンコだって、うんこ食ってたでしょ、その時タロウンコは。タロウンコ、うんこ食ってたでしょ。うんこ食ってたから、これ知らんわ、これは。うんこ食うな。マクドが流行ってる頃にうんこ食うな。どういうことやん。いじめやで。ごめんなさい、続けます。はい、続けてください。はい、食いしん坊の小野さんは食べられましたでしょうか。あ、僕全部食べました。すごい。ブレンやったんで。うえ、そうやね。あの時弟がね、弟がマクド好きやったんですよ、めちゃくちゃ。で、弟パシリに使ってたんで、僕。僕は友達いないから弟パシリに使って。怖いね。買いに行かなかったら殴るっていうのやってたんで、平気で。今年も、はい、今年も年末だったら急遽
お父さん呼ぼうな。あ、うちに？あ、年末あのライブ休憩呼ぼうな。いや、ちょっと。今弟ちょっと劇団入ったんで、劇団じゃ養成所入ったんで。また、あ、そうですか。はい、あのお金ちゃんと貯めて50万ぐらい払って入ったんで。あ、すごい。劇団もそれかかんねよな。はい。はい、だからちょっといつまくられるかわかんないで怖いです。急に実写版グランドセフト弟が出るかもしらんから。何やでしょ、実写版。今実写版が流行ってるでしょ。何でも実写版。まあまあまあね、何でも実写版がね流行ってますからね。ごめんなさい、続けます。はい。また昔よく食べたけど最近は見かけない商品とかありますでしょうか。ギャルさん、2010年は満足いただけましたでしょうか。あ、でもこれいいんじゃない？2人は懐かしいですよね。エセロックキッズおもちゃグラさん、いいちっちゃシングルモルト黒スウェットに漂白剤のピンクのシミポツポツ太郎は、いや、これ何かの間違いかもしれない、太郎さん。おかしい、おかしいよ。そんな分ないもん、このように。はい、ギャルさん、2010年は満足いただけましたでしょうか、はい、ね、そうですね。ビッグアメリカ、懐かしいですよね。エセロックキッズおもちゃグラさん、いいちっちゃシングルモルトクロスウェットに漂白剤のピンクのシミポツポツ太郎はもう分かアメリカかぶりやからハンバーガーに飛びついて食うて口の周りにソースついてることも気づかずに、この頃連載されていた頂上決戦を読んで喜んでたやろな。あ、そうかそうか、頂上決戦この頃か。口の周りカピカピやぞ、つけ。あー、懐かしい懐かしい。今回は完全に私が懐かしようですね。初めてチャンピオンになりました。ありがとうございました。全部自分で言ってるよ。 PS 間に合いましたか。いや、もうええねん。ちらちら、せっかくやし、これギャルさんピンポイントで来てくれたから。いや、これはギャルさん、今日、はい、どうでした、この方、BNPN さん、懐かしよう、はい、慣れましたでしょうか。まだですね。お、厳しい。うちの作家、キビキビです。じゃあね、はい、このコーナーな、1ヶ月前に終わってんねん。ずっとやねん、この人の。おい、5月入るやんけ、じゃあ、下手したら。これでも、1990年代とか来たら、僕ら逆に刺さるの来るかもしれないですね。いや、まあ、あと、やっぱ、まあ、前回も言ってるんですけどね、はい、もうなんか、物思いにふけるいい時間ですね。はい、そうですね。めちゃめちゃ好きですね。ビッグアメリカ。な、2人ともそうなんや。これ高かったん？高いんかな、普通の Mac とかより高いよな。あ、高い高い。で、そんなでかくないねん、実は。あら。そう。あら。大食いのあの、パシャリからしたら、パシャリ。大食いのパシャリからしたら、やっぱそれ大したことない。パシャリ。俺を黙らせろって俺はずっと言ってたから。ちっちゃい子。マクドの前立って、俺を黙らせてみろってずっと言ってたから。一回も黙らんかった、これは。リゴ、ちょっと練習しようかってやって。リゴ、ちょっと練習しようか。おう、何で言ってるの。ジョマジローさん、あの、一回トイレ行っていいですか、ジョマジローさん。行け、行けた、行ったらええよ。おう、なんかちょっとあいつビビってましたね。何やこれ。おさ、なんかあいつ、俺にビビってましたね。なんかビビってない。ほんまうまいね。あれ、ビビっとってないってな。ちょっとビビってましたね。あれ、なんでビビってない、おかしいな。ジョマジローさんすいません。あ、よ、よ、やろうか、え、レゴやろうか。お、ジョマジロー、そっちどっち。そうする。こんなんちゃうか。そんなんじゃないけど。そんなんじゃないけど。似てます。一部始終そっくりです。ちょっと早くケイツの前でやりたいな。ということでございました。ジョマジローさんって待って、なんで振ったん急に。なんで中島のモノマネ急に振ったん俺に。いや、パジャリといえば、あの、アジャリを暴いた中島やなと思って、一瞬で。一瞬でアテンドしました、今一瞬で。一瞬アテンドね。一瞬アテンドということで。はい。さあ、ということでございました。ビエンデピエンさん、ありがとうございました。ありがとうございました。まあまあ、ありがとうございます。まあまあ、いいか。はい。じゃあ、続いていきましょう。はい。真剣10代喋り場。なぜ、岡ちゃんの実家のトイレは、今でも、汲み取り式なのか。ほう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 。憧れの芸能人や著名人の方と直接会って話をする、うん、お三方はこのような行動はできる人ですか。かっこ、これは質問ではありません。ただの枕言葉です。は、私は憧れの人は憧れのままで会わずに死にたい。ほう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 。先日までそう考えておりました。ほう。ですが、私はついに長年憧れていたポルノ女優の方に直接お会いし、お、積年の思いを伝えてきました。ほう。そしてそのまま500円を支払い、
眼気、過去顔面騎乗、眼気をしていただきました。マジで。ありがとうございます。もう眼気が普通に。そしてそして、眼気終わりに、彼女が出演した中でも特にお気に入りの作品、クソリミットレス。なんか嫌な流れやん、これもう。DVD パッケージにサインをいただき、めちゃくちゃテンションが上がったまま、始発の新幹線で帰還し、その足で彼女とデートをしました。え彼女っていうのは彼女ね。ああ、そうかそうか。ってことね、多分。そしてそして、ね、デート帰りに彼女の家に寄って、カバンの中から荷物を取り出す際、ふとした拍子に、先ほどのサイン入り DVD も一緒にカバンの中から出てきてしまい、あら、それを彼女に目撃され、惹かれるということがありました。そうだね。私はなんとかその場を取り繕うため、DVD を彼女の目の前でゴミ箱に捨て、その日は事なきを得たのですが、1週間経った今でも、あの時の自分の行動を悔やんでなりません。多分彼女も自分の家のゴミ箱に、UV、かっこうんこビデオが入ったままなのは、UV っていう。UV カットみたいな感じで言うな。なんかええふうに言うてるけど。入ったままのは嫌でしょうし、私が帰った後に、初手でゴミの日でもないのに、初手場所へ持って行ったことでしょう。初手でゴミ。私は心の中で、他の高額な作品の DVD はないから、いつでも手に入れることはできるし、サインもまたの機会にもらえばいいやんと言い聞かせていますが、日々だんだんと腹が立ってきています。はい、とはいえ、こんな感情を本人にぶつけるわけにもいかず、岡ちゃんに聞いてもらおうと思い、今回のメールに怒りの思いをしたためたのです。岡ちゃんって太郎さんのこと、岡ちゃんって僕のこと、もしかしてその言われたことないかもしれない。誰やねん岡ちゃんってずっと思ったら、首取り式便所あなたっぽいですね。岡ちゃん実家首取り式ということでね。首取り式じゃないですけど、質問が来ております。はいはい、1、思い出し笑いならぬ思い出し怒りってすることはありますか？ああ、そんなのはやっぱあるよね。質問2。うんこにまつわる思い出話があればお話しください。ああ、ある。かっこ、岡ちゃんは同級生が廊下でうんこして退学になった話以外で。そうだね。僕が昔言ったね、高校の時。送ってくださった方、うんこラジオネーム JP さん。うんこラジオネームって。はい。ついにスカ&トロということでね。ね、やっぱそうか、JT さんはいろいろと。へぇ、たぶん、とか東京来てたってことなんかな。そういうことかな。東京とは書いてないか、でも。あ、そっかそっか、そっかそっかそっか、別に、どこかは分からんな。へぇ、そんなサインせっかくもらってすぐ捨てるってな。もったいない。ね、さあ、質問。はい。岡ちゃん。はい。まあ、思い出し笑いならぬ思い出し怒り。うん。ある俺、あんましそういうの、なんつうの、長いこと引きずらんからさ。ああ、はいはいはい。なんか、でもふとして、カロンもそうやもんね。まあまあ、わりかしそう。どっちかというと、もう引きずらんけど。なんかある？なんか、なんか、なんかあると思いって、なんかないな。ないよな、今、ないかやもん。だって、花なら、だって、北島三郎ぐらいでかなってるな。なさすぎて。俺今、岡ちゃんじゃなくて、サブちゃんって言いそうなって、うん。サブちゃんないな。あると思いきやないな。サブちゃんちゃうねん、だから。岡ちゃんでもないし、サブちゃんでもないねん。確かに、そうっすね。そうやね。そう、瞬間的には腹立つけど、もう忘れてまうというか。まあ、ちょっと思い出す、今無理に思い出したというか、そのキモカツ入ったての時に、はい、ああ、はいはい。僕夜勤で朝来る、入れ替わりで来る女の人、はい、辞めちゃってる、死ぬほど俺のこといじめててさ。なんでいじめられてたんかなっていうのはずっと思うな。初対面で、初めての方ですよ。まあ言うたらオープニングスタッフやってるよ、俺ほぼ。はいはいはい。その人はその研修受けてオープニングスタッフになってたから、まあもちろん先輩やねん、はい、俺より1ヶ月ぐらい。はいはいはい。1、2ヶ月。で、俺はでもオープンして2日目とかで入ったから、そんな差はないわけよ。はい、うん。で、挨拶して、あ、小野ですって言った時に、うん、あれですよね、ひばりが丘店でクレームを起こした人ですよねって急に。うわ、むっちゃ嫌な言い方。うわ。ほいで、
俺じゃないねん、クレーム起こした。はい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 。それもそもそも。はいはい、そもそもはね。初めてでひばりが丘店行かされて。はい。ほんで、なんか、クレーム起こって、その、しかもそいつがヘルプで来てた、なんかヘルプ専門のやつやったらしくて、クレーム起こしたやつ。めっちゃベテランの、はいはい。で、マネージャーから電話って、結構でかい問題になったらしくてね。はい。ほいで、あの、そいつ焦って、って、また出勤もしてない俺を見てさ、うん、の出勤表見て、まだ来てもない俺をの名前言ったらしい。出勤の小野さんがやらかしましたっつって。で、その後俺は出勤してきたわけ。ほんで、勝手にだからそれだけをその店舗に張り出されて。はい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 。そうそう、だから完全に被害者やねんけど。でそれがあったからかわからんけど、その人だから、むちゃくちゃ俺に嫌がらせとかばっかしてんけどさ。はい。マジ意味わからんかったのが、そういう人むちゃ遅刻してくんねん、女の人。はいはいはい。朝起きられへんねんな。ああ、そういう人おるね。そう。ほんで、俺いつもだから、ちょっと残業すんねん。うん。で、8時にいつも上がれんのに、8時になってもけえへんくて、はい、8時10分に店の電話が鳴ったのよ。ほう。で、俺忙しいから電話取られんかってんな。はい。うん。ほんで、8時半ごろ来たときに、あ、遅刻してすいませんでした、じゃなくて、おはようございます、って走ってきて。ほう。ああ、もう、小野さんが電話出てくれないから、遅刻しちゃっちゃないですかって言われて。はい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 。8時10分の電話で遅刻してんのに。それでだから遅刻しますって言いたかったのに、小野さんが出てくれなかったから私は今20分遅刻しました、さらに遅刻しましたみたいなこと言われて。で、意味わからすぎたからさ、はい、マジで言ってるんですかって言ったら、すいませんってそこで初めて謝られた。冷静な。あれが未だに謎やったな。そうか、それは俺もそれ食らったことある。今思い返したら今腹取ってきた俺もそれ。あ、俺もあの、あ、同じようなこと、ま、全く同じ。毎朝遅刻する人がおって、うん、もうなんか、今、目の、なんかバイクで来てんねんけど、その人。うん、今目の前に白バイおるから、ごめん、遅刻するとかで、どういう理由やねんと思う。じゃあなんで電話できてんねんと思ったり。そういう人をって一番言われたんが、その人が遅刻した時に、あの、なんか急に逆ギレしだして、まさに同じこと、うん、なんで電話してくれないの、いや、と思って、俺が電話せなあかんの、そうそう、起こしてくれとかそんなんやろ。そうそう、ありえへんよな、遅刻する人ってなんか、そうやね、こっちはちゃんと言ってる人らやから、ちゃんと遅刻もせず、あと俺がナスのパン粉つけた、ナスのパン粉漬けした後に、そう、店長が、いや、小野さん、パン粉漬けうまいねって言って、みんなが褒めてくれて、小野さんの つけたパン粉を、その、ナス揚げた後、めちゃくちゃうまそうって、みんな言ってるけど、その女人だけ、パッて見て、でかいゴキブリじゃんっつって。そんなわけないやん。ナスにパン粉漬けしただけのさ、てか、もともとの色がそのゴキブリやん、言って。女のでかいゴキブリじゃんって、これ爆笑したけどな。無理やり悪口にしてるやんと思って。まあそれをまた思い出したわ、またその遅刻の人、その人やねんけど、俺が同じような扱い受けすぎやん。なんかあの俺が、うん、清掃してて、うん、まあ、急に、まあそういうこと、まあ岡ちゃんって呼ばれてるから、うん、岡ちゃん全然汚いじゃん、うわ岡ちゃん最低ゴキブリの羽あるよって、玉ねぎやってん。アホかと思って、なんで悪口言うときにゴキブリとか例えたいの。ほんまどんどん出てくるわ、あかん、やめとこう、その同じやん、同じ人かな。同じ人ちゃう、やっぱそういう人って なんかあんのかな、なんか俺らになんか何かにつけて言ってくるんで、これは俺が悪い話やけど、はい、俺のチンゲがとんかつに入ってて、そのまますぐ学生カップルに呼ばれて行ったら、はい、すいませんって言ったら、その人はとんかつの横にチンゲ置いてて、そこ指さして、ねえ、なんかねえ、ねえって照れながら言われて、俺も、あ、確かにねえって言って、謝らず終わった回ある。それなんやねん。全員照れて終わった回がある。学生カップ。チンゲが悪いよ。俺のチンゲ見て笑ってた。まあ、いろいろとね、ありますよね、はい。ということでございまして、あ、うんこにまつわる思い出話。まあ、じゃあこれ俺がじゃあバッと1個話します。あ、じゃあはい、お願いします。はい。昔兄貴にあの、と、まあこれ話したんかな、トイレから指さされた、トイレから指さされた、来てーとか、なんか家族全員呼ばれて、トイレから人が指さしてる、来てーって言ったら、あの指さしてる形のうんこ出てて、あの一本ぐそで、あの先っちょがこの人の指みたいなやつで、
なんかボケやったんか分からんけど、見て早くってみんな、あの朝一兄貴のうんこ見せられて、指差してるトイレから俺指差してるっていうのをでかい声で言われて、お母が切れたっていう話ありますね。みんなの家族の弁当を作ってるのに、はい、寝坊してきた兄貴に全員呼ばれてさ、うんこ見せられるって朝。いいじゃないですか。てか朝起きそこうんこするのあいつ何やねん。うんこ行ってたのいいじゃないですか。毎晩夜中ホットケーキ食ってたからな。はい、チーズたっぷりいたホットケーキ毎晩食ってたから。それが出たんかな。それ知らんよ、それは。チーズ味。はい。ちょっと汚い話になっちゃいましたね。すみません。まあ、いや、まあ、はい、うんこは汚いよだって。はい、すみません。ということでございました。満足いただけましたか、はい、JP さん。どうですか、これでどうでしょうか。ありがとうございました。ということでね、またお送りください。ありがとうございました。ありがとうございました。さあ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 、続いていきましょう。はい。破壊する者の皆さん。アビスゲート開催、ありがとうございます。あ、ありがとうございます。ありがたいのですが、うん。会場23時59分、うん。開演0時30分は、あ、コロナ禍の難波で時間を潰すのむずいっすね。うん、なるほどね。当日どこでどう過ごすのがおすすめですか。はいはいはい、エンカラジオネーム、ランソーキャトルミューティレーションさん。はい。ランキャトさんですね。PS。はい。受付番号3桁の数字でビビったんですけど、はい、まさかズンっぽい大人気でしたというふうに来ておりますけどね。あの、まあ、現状、ええ、どのくらい売れて、言っていいんかな、どのくらい売れてるかとかは。そうですね、はい。あの、この2日前に、もうちょい前か。もうちょい前か。3日ぐらい前か。3日4日前かな。うん、聞いたところ、3桁ではなく26枚売れてます。はい。それでも26すごいです。まあ、26に来てくれてありがたいことです。うん、でも、あそこの、うん、そうですね。このままだと我々、超赤字になっちゃうんで、はい。目標50。50ですね。まだ半分です。はい。50来たらもう、でも会場的にもまあ50が限界ぐらいの感じになってくると思うんで。ね。え。そう、急に400番スタートという、謎の、あのチゲットになっちゃったんですけど、はい、はい、あのみんなが圧死されるって言ってたら、400人もベニズルに入れてズンポエは人々を圧死さすのかって、はい、大丈夫です、26なんで、はい、最終的に圧死させますというね、はい、大丈夫ですよ。どこでどう過ごすのがおすすめかと。ああ、僕何時からとかもよるけどね。僕あのスーパー銭湯行こうかなとも思ってるんで、あの名前忘れちゃった、俺よう言ってた、あの一番にスーパー銭湯あったら知ってます。延べ葉の湯あとかそういうなんか、うん、そういう系延べ葉の湯とか、うん、あれ多分結構一日折れるから。折れます折れます。マイルドさんとかもそことか行ってたもんね。あ、そうやね、マイルドさんよく行ってた ね、ええ、僕はあれなんですよ。あ、てかみんな別々にバラバラに帰るもんね。帰る、そう、時間がちょっとね、どうしても、うん、僕らはネタ見せ終わりで行くからね。はぁ、またちょっとテンション下がるな。だって俺あれやもん、キモカツ終わって家帰って服着替えて、ね、でネタ見せ行って、うわ、でその後家戻ってきて準備して帰って、ほんであれやで、ちょっとだけ実家で寝て、ほんでアビス終わって俺始発で帰るからな。だから家おれんのほんまに4時間5時間しかおられへん。これね、ここだけだし、今ねやっぱ SMA 芸人、あの第1週目だけみんなちょっとテンション下がって、ね、第1週目だけ全員テンション下がる。 あんま批判したらあれやけど、はい、あんま意味ない1週があんねん。あんま意味ない1週があるんですよ。しんどいだけの1週が実はずっとあんねん。第3週目はね、ちゃんとお客さんの前にも出るし、そうそう、ちゃんと1週目だけ本当に第1週目俺ら強いねんな。そうやね、なんでか。ほんでお客さんの前で死ぬほど滑んねんな。そうそうそう、何やってんの、あかんよな、俺らがあかんわ。第1週目強いねん、なんでかね。じゃあ延べ葉の言う、延べ葉の言うとか、多分な何個か多分ね、あったんで。てか、ランキャトさんはどうなんやろ、大阪の人じゃないってことか。そうやね、中国から来てくれてるのってありがたい。それか、まあ、ね、ギリギリ、そうか、電車もだってこの辺きついもんね。ね、それか、せっかくやったら多分漫才劇場とかも9時とかぐらいまでやってんねん。せっかくし、まあ、でもその後潰すのむずいよね。3時間か。まあ、そんな10時、11時までやってんもんな、あんな漫才劇場。確かにな、ここみんなだから結構難しい。まあ、俺が早めに行って、9時から漫談するのもありやけどな、21時から。やるか。いや、そうやろ。やらんわ。できへんわ。あの、まあ、大阪のもん食べたりとか。まあ、もう分かんない。ナンバーうろちょろすんの。ルルブ見てください。ルルブ。そうですね。ルルブ見たら全部書いてると思う。いや、ほんまに。はい。お願いします。ルルブ一本でお願いします。雨村行くとかね。
いや、夜の雨村嫌しない、ちょっと怖ない。雨村行くとか。うん。アビスより怖いと思うよ。ね、ということでございました。はい。また、ルルブ見といてください。はい。ね、ランソンキャタルミューテーションさん、ありがとうございました。ありがとうございます。さあ、続いていきましょう。はい。先週、新谷さんから、毒人間 T シャツの、進度についてそうです、ね、あとは発注するだけというような発言があり、うん、迅速な対応にとても感謝しております、うん、今からワクワクが止まりません、うん、そこで質問なのですが、はい、アビスライブまでに T シャツ間に合わせる気ないよね。タッチ発注しろよ。何の時間だよ。絶対間に合わせろ。できてるアピールは2年前に終わってる。人がめっちゃ怒ってるよ。お三人に質問です。ちょ怒ってるやん。小学生の頃好きな子のリコーダーを舐めていた的な幼少期かわいいスケベエピソードを教えてください。僕の例ですと、はい、ミニバスチームで一個上のかわいい系の先輩過去男、うん、のペットボトルとガムを3年間ほど自分の部屋に並べて保管してたとか、女の子の鼻水痰が混じったティッシュをゴミ箱から死者蘇生してローション代わりにチンポコに塗ったりいただいていたとかですね。こんな変態に俺ら切れられたの。かっこ他のティッシュと混ざらないように、女の子がティッシュを捨てる直前ゴミ箱に A4 用紙を捨て、その上に女の子ティッシュが積まれることで古いティッシュと混合するのを避けたといった創意工夫あり。すいません、こんな弱いエピソードしかなくて汗やばー。本題、はい、第2回アビスゲートライブっぽいのあるじゃないですか、はい、それで多分2年前の僕は面白いと思って音声送ってると思うんですよ。あはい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 、本当に読まないでいただきたいです。2年の時を超えて滑りたくないです。2万まで出せます。どうすれば読まないでくれますか。送ってくださった方、はい、彼ですね、クリロナウマスギムさん。クリスチアーノロナウドですね、多分。サッカーそれうまいよ。クリロナウマスギムさんが来ております。あ、2万くれんねや。ちょっと僕ら黒出して帰りたいんで、5もらおうか。2万までって言ってるけど5行こうか、とりあえず高慢で高慢させてください。はい、読みます。はい、高慢もらった後読みます。はい、我々そういうこと平気でするんでね。さあ、質問で、その、なんか可愛いスケベエピソード、もう可愛いスケベエピソードな、なんかまあこれはミスやねんけど、うん、なんか小学校5年ぐらい、4年かなんか、あの勃起しましてね。はいはいはい、まあまあちっちゃい頃、ね、なんでかわからんけど下校の時間ぐらいに。はい、で女子のお尻に当てたな。ちょっとどいてって、別に悪気なかった、まあ、悪気ないってことね。そうね、机と机の間立っててよ。でもその先のカバン取りたかったからごめん、ちょっと横向きになったけど、うん、それで、うん、あのチンポでケツムニーンってしたの覚えてんな、スライドさせた。あれ思ったら女の子硬いの当たってるとか思ったんかな。そうよね、全然好きな子じゃなかったですよ。まあどう、まあそうかな、そうやね、まあまあ思う、まあわかるんかな。これアクシデント系、ね、アクシデントよね、アクシデント系ですよね、うん、はい、ちょっとだから弱いな、はい、弱いっすよね。あ、まあ、弱いとか別に弱いっすよ、ね、弱いとか別にいいんじゃないですか、それぐらいでいいんじゃないですか。こういうのだからギャルさんとか強いかもね、絶対。いやいやいや、あ、違う、そうね、太郎さんあるスケベエピソード、これ一応お三方やからね、あれば話すぐらいにしよう。これちょっときいや、いいよ、いいよ。プール行って、うん、なんかもうめっちゃちっちゃい小5ぐらいやで、もうあんま覚えてないんですけど、大きいプール行って、うん、なんかある女の人が、全然知らん人やけど、プール入ってて、もうゴーグルで潜んねやんか。うん、そしたら、あの陰毛が出てて、女の人。お、いいやん。だからもうあの、むっちゃ潜水してました。それ見るために。
うおっと思ってゴーグルつけて意味もなく潜水してるし、水木って実は結構はみ出るもんな、うん、実はな。で他の人もあるんちゃうと思ってもうめっちゃ見てました、他の人もあるかなと思ってなんか僕らさ、はい、幼少期可愛いエピソードじゃなくてただのちょっと犯罪じゃない？いやまあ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 、まあ、性犯罪言ってるだけじゃない？まあそうす、まああとはじゃあ性犯罪王のギャルさんにして全部隠して性犯罪王王のもう王やから最悪やん、キングよキング、キングなんかあります？キングなんかください、どせかいの、そんながっつりのはないんですよ、うん、はい、そうよね、なんか家に初めてパソコン来て、うん、で小学校低学年ぐらいの時に遊戯王について調べようと思ってパソコンで、遊戯王、はい、あ好きやね君、好きやな、遊戯王について調べてたらなんか私たちが遊戯王を教えてあげるっていうページがあって、うん、そこに飛んでみたら全裸の塾女が5人ぐらい出てくるページに飛んだ何やそれ何やねん遊戯王って、その人たちの言う遊戯王ないやん、分かんないっす、むっちゃ塾女と遊べる技ってことかな、ただその王様多分そういう風俗があったんだと思います、ね、あったんだな、遊戯王っていう、塾女が全裸れた王座の椅子に全裸です、ね、何やねんそれ一人王座の椅子みたいに座って両サイドに2人ずつぐらい全裸の何やねん塾女がいるページに飛んだことありますあでもギャルさんの時代のパソコンも結構性能良かったりするんか、あまあそうかそうか、そうやねそうやね、そんな俺らの時だってデスクトップやもんね、でかい、うん、もう完全にそうやったよ、でかい、だか俺はエロ動画でロシアって調べてて、エロ画像でエロロシアってやってて、ロシアの全裸の女の子がブワーってデスクトップ来た時、俺それで初めて強制終了を覚えたからな親父のパソコンやったからやべえって、そうやな、パソコンってそうやな、なんかちょっと調べるよね勝手に、いやむっちゃ調べ、もうエロいのしか調べへんよだって、あんなね、そうやね、当時はそうでした ね、 ね、懐かしい、懐かしい、懐かしいもられるんちゃう、懐かしいもですね遊戯王、クリロナウマスギムさん懐かしいよということではい、今週のはい、おめでとうございます。おめでとうございます。ね、まあ、とりあえず、メールは読みますんで、当日、すべていただきます。お願いします。ありがとうございました。あと1通でしたか、さっき来たやつ。ありがとうございます。はい。これですね。はい。ラストメール。はい。ということでございまして、本日、ラストを命名読みますね。はい。送ってくださった方。はい。富田林氏、田中ナイト、9歳くん。久しぶりに来たんじゃないですか、すげえ、オール感じですよ、名前が。なあ、なんか、進歩してる。まあ、成長もしていってますから。ね、うん、自分の名前感じて書けるようになったんか。ずっと9歳やな。なあ。いや、もう1年ぐらいは。そんな経たんか。そろそろ10歳じゃないのかという、今、太郎さんが暴きにかかってます。あんま暴いたらあかんのかな。なんか、ずっと9歳よな。ねえ、バレルー。読みます。はい。ザ・小野さん、太郎さん、新谷さん、こんばんは。どうもどうも、こんばんはです。髪が伸びた。はい。目に入ってかゆい。あらら。いつも母ちゃんが髪切ってたけど、みんな散髪屋で髪切ってるから、うん、散髪屋行きたいって言ったら、うん、散髪屋に行くことになった。ああ、ええやん。散髪屋怖いおっちゃんやった。うん。髪型行ったのに、スポーツ狩りにされた。うん。最後にみかんのガムくれた。あ。というふうに来ております。これで終わりですか？これで終わりですよね。はい。なんか懐かしい思い出というか淡い、しかもなんか分からんけどなんか全部夏っぽいよね毎回なんそうやねだから絶対おっさんが夏の思い出をずっと送ってるやろダメですかそんなアテンドしちゃダメですか、アテンドしすぎっすねちょっと今日すみませんすみませんごめん、だって今時散髪やつが言わないし、いやそうですよ、はい、1000円カットとか自由じゃないですか今時やと、あと母ちゃんとかもなかなか言わんからね。みかんのガムもあんま言わへん。みかんのガムって今あんの？売ってへん可能性がある。ああいう昔俺らの時10円で売ってたもんな、ガムが。そうそう。そういうあれよな。ああ、いいじゃないですか。ナイト君もやっと散髪行くようになったやん、ね。そっからじゃあ大人になっていくんだな。ね。
ナイト君の初体験の思い出とかも出てくるのかな、そのうちじゃ。どうする、畑でむっちゃ体舐めた。女の子泣いてた。メドローは犯罪。警察来た。それめっちゃ怖かった。性犯罪です。嫌な終わり方した。最悪やな。いや、詮索はやめろ。はい、そうですね。アテンドするのやめよう、これ、ね。アテンドするのやめましょう。はい、ということでございました。ナイト君、また送ってね。ありがとう。またね、ありがとう。ありがとう、いつも。はい、ということでございまして、本日のおめえめこれで終了ということで、はい、喧嘩ラジオ Z 第167回も、これにて終了ということでございますな。はい、そういえば、切り抜き動画見てくれましたか？素晴らしかったよ。ありがとうございます、ほんまに。新しい仲間が増えました。ね、ほんまにこれからね、なっていただきたい。ね、喧嘩チームこれでどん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 増やしていって。ね。あ、10人欲しかったんでしたっけ？そう、10人。あと10人は欲しいわ。欲しいんでね。ね、ぜひぜひ皆さん、ね、これからの喧嘩ラジオ期待してください。そう、今だから物販、雑貨作りのね、ああいうのもね、仲間になりましたから。そうですね。で、我々もちょっとまたね、新しい試みじゃないけど、ちょっとギャルさんとかと話したね。そうですね。なんかね、いろいろやっていこうと思ってることはあります。はい、で、またその辺も告知していきたいと思います。はい、ただそうですね。新ネタライブとかの話じゃないんでね。それだけ、ね、覚えてください。はい、そういうのじゃない。そこは、はい、そこは3人のアイコンタクトで、それは今やめとこってことで、そういう話はしなかったです。はい、今、ぜひぜひ、いつかおいおいとね、おいおいと単独ライブとか、ね、やっていきたいと思いますんでね。やりますんで。お願いします。はい、ありがとうございます。以上、喧嘩ラジオセットでした。ありがとうございました。長い間、今日もありがとうございました。楽しかったです。いつもありがとうございます。やりますか？いやいや、やらないですよ。だんだんもう終わりましょうよ。クソやろう。何ですか？はい、クソやろう、僕っすか？僕っすか？猿を巻いてんじゃん。なんか猿がなんか女の子引きずってる動画があるとか昨日言ってました。俺が言うたやつな。はい、エピソードの子が。なんやねんお前、昨日腹立つな、はい、ライブ。何がですか？前にさ、はい、ちょっと待って、なんでフリーズしてん俺が怒ったら。フリーズしましたね、完全に。なんで俺が怒ったら笑顔でフリーズしとんの、はいはい、どうぞ。声は続いてるんで、どうぞ続けるぞ、はい、なんか昨日ライブでなんかおかみのつげちゃんとあとあの子ちょっと名前忘れちゃったけど岩何くんかちょっと忘れちゃったけど似たような衣装着てたから、うん、それをなんかいじって似てるね、なんか2人衣装、うんうん、なんか いい感じやね、ひざ小僧、ひざ小僧、カチカチ、ひざ小僧くん、カチカチ何さっきから話して、ん、あ、いや、ちょっと、向いてました。向いてました、先生。続けるで。はい、続けてください。続けるで。なんで笑ってこっちに腹立って、むっちゃくちゃ腹立ってきた、さっきから。ハローの顔、笑ってる顔がずっとこっち見て、むっちゃ腹立ってほんで、お前いじってさ、なんか似てるね、むっちゃいいやん。って言って。ああ、で、言って言いました。ほ、はい、いで、そっからの話、何も考えてなかったよな、自分からいじっといて。ほいで、トイレ行こうと思って、俺が行ったら、ポンポンって俺叩いて、うん、俺の肩叩いて、クイって俺だけ指さして、あとは斧が喋るからみたいな感じで、お前どっか行ったよな。寝てろみたいやったでしょ。それで俺何も喋らんけど、後輩たちだけ見られて、何ですか、斧さんみたいな。寝てろみたいやったでしょ。なやねん、寝てろみたいなんて。戻せてろも、画像。画像戻せよ、さっきから。クイってやったでしょ、寝てろも。戻せっつって。寝てろも、クイってやって。笑顔に、クイってやって。しなお前さっきから猿猿ラーメン猿ラーメン、なんで猿ラーメンって、いやザルラーメンみたいな感じでそんなんもないんじゃん、つなぐぞお前ヘラヘラしやがって